あんまね、下の方は、はい。あんま綺麗じゃないんだよね。ちょっと上に上がれば。ああ、そうなんですね。いいんですよ。あ、もう入系なのね。よろしくお願いします。いやー。9月中旬の兆候ですね。じゃあお先行かしてもらいます。ロッドはこれ新しく新調しました。テイルウォーク S50 の L ですね。やばいじゃないですか。大場所じゃない。横からの方がいい。あ、横からね。行っちゃっていいの？じゃあお先。いないか。いやー、綺麗な川ですね。今日もね、渓流のパイセン新平さんと来てます。よし。チェイスチェイスチェイス、すごいちっちゃいですけど沢登りします。沢登りね。うわー、すげえ。岩がすごいですね。ここでかいっすね。滑るから、はい。ちょっとこうゆっくり気をつけます。あ、わかりました。気をつけましょう。うわ、あんまなくないですか？はい、やばいね。もうなんか滑り落ちちゃいそう。わーって上から。ここマジでそんなないから、滑っても一撃ぐらいで。かっこいいね、なんかね。ありがとうございます。これは綺麗ですね。この流れ見てくださいよ。
うわー、そこすごいじゃない。でそこも、その手前もそこもね、あっち？行きますよ。やべ。いや、もうちょっとそこは。俺、あさっても来るんだから俺。はい？あさってもやるんだから。あさっても来んの？ここじゃないけど。うわー、ここ良さそうね。よっしゃ。やったよっしゃ。やっやったたあー、綺麗だねー。ありがとうございます、新平さん。いやいや、粘りがね、よかったよ。見とめよかったもん。俺行こうっつったんだよね。ああね、やっぱそこですね、ちょうど。そこの深くなってて、ちょっと岩の裏から出てきましたね、ビュッと。やりました。ありがとな、お前ちゃん。かわいいやつだな。そうだよ。ありがとな。よーし。じゃあ逃がしてあげるな。よーし。ほら。こっちか。よし。行け行け行け。そっちじゃねえぞ。うん。ほい。ほら。うわ。新平さん。そこやりましょう。オーケー。おー。やりました。おめでとうございます。ちょっとサイズいいじゃないですか。いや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 。そんなにないです。釣らさせてもらいました。あ、そこっすね。そうです。いや
やったー。いやー、さすが。はい、綺麗。オッケー、バッチリです。よっしゃ、おっしゃっしゃっしゃ、よっしゃ、やりました。あ、よし、リトルはメテオーラ金山メスね。またもやこれよく釣れますね。うわー、綺麗。ほら見てください、綺麗ですよ。よし、逃がしてやるよ。ほら、よし、おー、かわいいやつだな。オッケーオッケーオッケー。よし、じゃあな。